皆さんよろしくお願いします。哲学とです。なんかハムスターを青く染めたりとか、あと歯をなんか、抜こうとしたりって言ってしてたハムハム TV っていう、まあ、チャンネルが、まあ、結構問題になってたんですけど、まあGoogle の方も早く動いて、まあ、チャンネル削除っていう動きになったそうなんですけど、またですね、新しくその TV ハムハムっていうチャンネルが作られてるみたいで、いやまあなんかそのチャンネルちょっと私も見てきたんですけど、まあそこはまあ虐待の動画じゃない、まあ普通のハムスターの動画を上げてるみたいなんですけど、まあちょっと飼い主としてまあ不適切っていうか、まあね、そう、小さな動物をいじめるっていうか、まあそういう感覚がまあない人なのかもしれないけど、やっぱり非常に痛ましいですよね。まあそれによってね、何を求めてたのかわからないですけど、まあ私のような、ね、まだまだ弱小の YouTuber は何言ってんだって感じかもしれないですけど、まあでもそういうね、動画でまあ人気をね得たりとか炎上してもね仕方ないと思うんで、まあそうですね、まあそういうまあ人をこう締め出す方向でまあちゃんと動いてくれてるっていうのがいいことなんですけど、まあそうですね、まあハムちゃんたちは大変だなっていう感じですけど、ねえ、まあどこかのね動物愛護団体とかを引き取って、なんか飼うためにや、なんかかね、愛情でもって飼ってるっていうよりは単純にそのなんだろうな、ネタとしてハムスターを使っちゃってるような感じなんでね、まあね、早いとこはそういうまあ問題行動から足を洗ってほしいなって感じですね、そういう人には。まあなんかそんな動画なんですけど、まあちょっと問題共有としてちょっとお話ししました。まあそうですね、まあこのチャンネルはなるべくそういう、まあ、人を不快にしたくないなっていう気持ちはありますので、まあぜひ今後ともよろしくお願いします。どうもありがとうございました。